あれもウィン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 カチウィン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 カチ、これだけだからさ。本当にいい仕事選んだなと思ってるよ俺。徳さんはどうですか？いやもう静かに越したことないですよ。そうだよね。みんなでワイワイやるのが好きな人とさ、静かにコツコツやるの好きな人いるじゃん。徳さんはどっち？いけちゃう人ですよ。どっちでもいけちゃう。でもこの間タイル張ってる姿見たら、あ、この人一人でモコモコでやる方が多分合ってんだろうなとは思ってた、見てて。